村田園の中の、しかもその自由亭の脇にですね、昭和52年に社団法人の全国市中市協会によってですね、何か所か横浜とか函館とかいろいろ西洋料理発祥の場所が調査された後にですね、やはりここだということでこういう記念碑が建てられたんだそうです。もう長崎人としてとっても誇らしいことですよね。そうですよね、はい、さあそしてお隣にはこれまたも年季の入ったとても貴重な資料がありますが、上吉自身のですね、身近な資料というのは残念ながら非常に少ないんですが、これは少ない中でも非常にこう貴重なもので、ご子孫の言い伝えによりますと、これもですね、明治元年に土佐の山の内陽道公から草野上吉は五人扶持で対等を許されてるんですよ、刀を持つことが。でその時にいただいた羽織だということが伝えられてるんですね。じゃあこれをもう実際羽織っていた、本人使用済みということですよね。もうその通りです。大変貴重な資料です。さあそしてこちらに行くと、もう幕末の志士たちの写真がずらりとありますが、この方たちも上吉のお料理を食べたということですよね。そうです。でちょうど先ほども申しました通り、坂本龍馬がですよ、いわゆる岩崎弥太郎を通して見たということで言われておりますけど、はい、その岩崎弥太郎ここにいらっしゃいますけど、三菱の創始者ですよね、はい、この方が実は非常に詳しい日記を残していらっしゃいます、はい、しかしその日記の中にもですね、自由亭とか上吉とか、いわゆるその草野上吉のことが頻繁にこう記事に出てくるんですよ。ああなるほど。すごい、こういうそうそうたるもう歴史に名を残す人々がその上吉の料理を食べていたというだけでもすごいな。すごいことです。ちょうどここにですね、明治10年の2月5日に、はい、大阪日報という大阪新聞にですね、明治天皇がお食事されたメニューが載っておりますけど、ここをちゃんと右の方を見ますと、豆腐、いわゆるその大阪府のですね、下川口の自由亭が調理しよしよしということで、こういうものを自由亭の上吉が作って明治天皇に差し上げたという、これはメニューですね。もう本当に今と変わらないというか、もうかなり最先端。これ料理研究家の坂本洋二さんにお伺いしましたらですね、はい、非常にやっぱりもう豪華でボリュームのある内容だということをおっしゃっていましたね。すごいですね。もう当時でそれだけのメニューを外国人相手にももう普通に出していたというのはものすごいことだと。そうですね。でここに残っているのは、そして大阪自由亭に残っておりました伊藤博文はじめ他の方々のですね、ちゃんとした書簡ですね、こういったことによって間違いなく自由亭にいらっしゃったということがよくわかるわけです。それぞれのサインといいますか、はい、博文とか入ってますですよ ね、達筆ですごいですね。これで龍馬っていうのが残ってたら最高でしたね。いや本当ですね、おっしゃる通りです。はい、でもきっとこれだけのメンツが揃ってるということは龍馬も食してた、食したというのは可能性は非常にハイカラな龍馬さんですからですね、食べないわけがないと言えそうですね。確かにもう常連だったんだろうとか思ってしまいますが、はい、さあ次のコーナーに行きますと、その当時の自由亭で使われていた高級な食器も見ることができるんですね、はい、そうですね。これはまた色もとても綺麗ですね。そうですね、オランダのですね、1860年代のマストリヒトのですね、焼き物ですね、それぞれ。でこの下の机はちゃんと稲林の自由亭に残ってた机なんですよ。そうなんですか、はい、こういう高さの机を使ってたんですね。もう使ってたわけですね。実際はテーブルだったと思うんですけどね、はあ、なるほど、折りたたみ式のテーブル、机を使っていたということで、はい、さあ他にも食事の様子もちゃんとここにこう書かれておりますからですね、はい、なるほど。この食器もまた柄が、イギリスで有名なウェッジウッドのですね、でジャパンというパターンの図柄 の食器ですね。とっても保存状態もいいですね。非常にいいですね。これはもう100年以上経ったものとはちょっとこう思えないくらいですね。
長い時を超えているというのが分かります、はい、さあ先ほどもお話にありましたが、先ほどありました明治10年の2月5日にですね、はい、明治天皇がお召し上がりになった食器だそうです、イギリスの。もうこれを実際に明治天皇がお使いになったということですね。なったということでですね、子孫のお宅に伝わっていたお宝なんですね。これもまた柄が可愛らしいですね。非常にあの白のボーンチャイナにですね、縁取りが鮮やかなデザインがされてますね。本当に著名人、有名人、いろんな方が上吉の料理を召し上がったということが分かりますね、はい、でさらにこういうふうな食器もですね、はい、フランスのナポレオン3世があの注文したと言われるくらいのクリストフル社のですね、あのいわゆるその銀べっきの高級な食器ですね。わあ、すごくもうヨーロッパで一流の食器ですね。すごいですね。これだけのセットがこのまま残っているっていうのは大変貴重ですよね。はい、でこぼれ話もありましてですね、はい、明治9年に京都の宮内庁の方にですね、まだこういうふうな洋食器がなかったからこの自由亭の分を貸したんだそうです。でその時に金80円を上吉はいただいてるんですよ。すごいですね。いろんなところで成功をしているというのが分かります。よく分かりますね、はい、そして自由亭でホテルで実際に使用されていたフォークやスプーンなどもありますが、はい、きちんとこう自由亭と彫られてるんですね。刻印がこう打たれておりまして、うん、オーダーメイドなんですね、これは。なんと贅沢な、すごいですね。まああの当時一流の方がいらっしゃってるわけですから、まあ、それにふさわしい食器も揃えていたということでしょうね。もう当時でいうと高級な西洋料理店に誰かをもてなすとか大事なお話をするときに皆さん利用していたという可能性がありますよね。そうですね、おっしゃる通りです、もう今回この草野上吉さんの展示を見てきまして、こんなにすごい方が長崎ご出身、長崎からいたと、ね、嬉しくなりますね。天保時代にですね、もうこのサクセスストーリーをまだご存じない方はこの機会にいろんな貴重な資料がありますので、どうぞ見てほしいですよね。おっしゃる通りです。ぜひ一人でも多くの方にですね、この長崎市出身でもう頑張った方にですね、あの思いを馳せていただければと思います。はい、今回の知っとく長崎は長崎市歴史民俗資料館で開催中の草野上吉展を詳しく見ていきました。館長どうもありがとうございました。ありがとうございました。